朗読、漂白の歌人、石川啄木。歌集、悲しき玩具より。息すれば、胸の内にて、鳴る音あり。木枯らしよりも、寂しきその音。新しき、明日の来たるを真珠という、自分の言葉に嘘はなけれど。人が皆、同じ方角に向いてゆく。それを横より、見ている心。青塗りの瀬戸の火鉢に寄りかかり、目閉じ、目を開け、時を惜しめり。百姓の多くは酒をやめしという、もっと困らば何をやめるらん。八年前の今の我が妻の手紙の束、どこにしまいしかと気にかかるかな。脈を取る看護婦の手の温かき、火もあり冷たく固き火もあり。病院に来て妻や子を慈しむ、まことの我に帰りけるかな。ふるさとをいでていつとせ病を得て、かの閑古鳥を夢に聞けるかな。友も妻も悲しと思うらし、やみてもなお革命のこと口に立たねば。やや遠き物に思いし、テロリストの悲しき心も近づく日のあり。今日もまた胸に痛みあり、死ぬならば、ふるさとに行きて死なんと思う。いつしかに夏と慣れりけり、病み上がりの目に心よき雨の明るさ。その親にも親の親にも似るなかれ、かくなが父は思えるぞこよ。何思いけん、おもちゃを捨てておとなしく、我がそばに来て、この座りたる。薬飲む、ことを忘れて久しぶりに、母に叱られしを、うれしと思える。花垂れし、女のごとく、我が妻の、振る舞うひなり、ダリアを見入る。溶けがたき不和の間に身を処して、一人悲しく今日も怒れり。ただ一人の男の子なる我は各育てり、父母も悲しかるらん。庭の外を白き犬ゆけり振り向きて、犬を飼わんと妻に吐かれる。